皆様こんにちは。内藤証券中国株情報の時間です。本日も東京証券取引所内ストックボイススタジオから生放送でお送りします。解説は内藤証券投資調査部チーフストラテジストの千原康弘さんです。千原さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではまず中国株式市場の動きを振り返ってまいります。中国本土市場の上海総合指数は昨日10日火曜日の終値が 3529.931 ポイントでして、先週3日火曜日の終値に比べ 2.4% 高でした。続いて香港市場のハンセン指数は昨日10日火曜日の終値が 26605.62 ポイントでして、こちらは先週3日火曜日の終値に比べ 1.6% 高となりました。それでは先週から今週にかけての解説をお願いします。はい、では中国本土市場の動きから見ていきたいと思います。こちら上海総合指数の動きですね。7月の最終週より前は3500から3600ポイントのボックス圏内で推移していました。しかし7月26日に前日比 2.3% 安となりまして、終値は約2ヶ月ぶりに3500ポイントを割り込みました。しかしその翌日の7月26日も前日比 2.5% 安となりまして、約3ヶ月ぶりに終値で3400ポイント割れとなりました。こうした急落の背景には中国の政策リスクがありました。学習塾などに対するですね、規制強化を受けまして、香港やアメリカに上場している教育関連の銘柄が大幅安となりました。これで海外投資家が中国株をめぐる政策リスクをですね、強く意識するようになったんですね。で、海外投資家による A 株売買の動向を見てみますと、7月26日は113億元の売り越しでした。で、この売り越し額ですね、113億元というのは、7月に入ってからの最大の規模だったんですね。27日も69億元の売り越しでした。こうした海外投資家による大幅な売り越しは中国本土の投資家心理も悪化させたようです。28日には中国本土からの香港株投資なんかですね、大幅な売り越しとなったんですね。で、その後は急速な下落の反動から買い戻しの動きが続きました。8月に入りますと、陽線がですね、増えているのがよくわかるかと思います。昨日は大幅続伸となりまして、12日ぶりに終値で3500ポイントを回復しました。中国の政策リスクをめぐっては証券当局は火消しに努めているようなんですが、その一方で8月に入ってからも様々な産業をですね、批判する論説が政府系メディアに掲載されまして、関連セクターの銘柄が売られるという状況が続いています。例えばオンラインゲーム、電子タバコ、成長ホルモン、粉ミルク、動画アプリ、半導体価格などを批判する論説があるんですね。こうした論説が新聞に掲載されますと関連銘柄が急落しました。こうした中、広東省深圳市の地元メディアは、政策リスクを批判する記事をですね、ネットに掲載したんですが、すぐに削除されてしまいました。こうした状況を見ますと、中国政府内で改革派と左派の争いがですね、顕在化していることがうかがえます。中国共産党と中国政府の内部はですね、改革開放が始まった時からこれに前向きな改革派と批判的な左派の争いが続いているんですね。これまで改革派優位でしたが、ここに来て左派勢力が巻き返しを図ろうとしているのかもしれません。こうした政策リスクが、いつまで続くか、どこまで広がるかといったところは予見できません。こうした確率計算ではわからない不確実性ですね、不確実性が強まっていることから、中国株の値動き当面不安定になることを想定した方が良さそうです。はい。続いて香港市場ですね。こちらハンセン指数の動きですが、こちらも中国の政策リスクで、7月26日と、27日に急落しました。下落率の方は26日が 4.1%、27日が 4.2% に達しました。香港は海外投資家が多いため、中国の政策リスクに特に敏感に反応しました。その後は上海総合指数のように買い戻されましたが、中国本土に比べてちょっと戻りが弱いようですね。2万6000ポイントをやや上回る水準で推移しています。
ではここでですね、ストックコネクトの状況を見ていきたいと思います。こちらをご覧ください。こちらは海外からの A 株投資の売買代金ですね。7月の売買代金は史上2番目の大きさでした。しかし海外投資家の A 株投資はですね、積極性がちょっと薄れてきているようなんですね。続いてこちらをご覧ください。これは売買差額の推移ですね。この辺がプラスの場合買い越しで、マイナスだと売り越しなんですが、7月はですね、買い越しは買い越しだったんですけれども、買い越し額の方がここ9ヶ月で最低の水準になってます。まあちょっとなんか勢いが落ちてますね。で続いてこちらをご覧ください。こちらのグラフはですね、中国本土からの香港株投資の売買代金です。逆方向ですね、先ほどと。7月の売買代金は史上3番目の大きさでした。しかしですね、中国本土の投資家は IT 株を中心とした香港株投資に消極的になっているようです。続いてこちらをご覧ください。こちらはですね、売買差額の推移なんですけれど、こっちの方を見ますと7月は4ヶ月ぶりの売り越しとなっています。しかも売り越し額は635億香港ドルでして、まあ、過去最高を更新しているんですね。中国本土の投資家はもともと企業のファンダメンタルズよりも中国政府の政策を手がかりに株式売買をする傾向がですね、強かったんですね、昔から。でこうした中、手がかりとなるその政策が最大のリスクとなりましたので、中国本土の投資家心理もかなり悪化していることがうかがえます。香港市場の主力 IT 銘柄を見ますと、足元の株価ですね、市場コンセンサスを大幅に下回っている銘柄が目立つんですね。こうした急落銘柄を買い戻す動きもあるんですが、政策リスクを恐れてすぐに売られるという傾向が足元ではちょっと強くなってますね。日々のボラティティの方も、ボラティティですね、変動ですね、もう大きくなっています。主力 IT 銘柄は香港の株価指数で大きなウエイトを占めてます。まあ、政策リスクが続く間、香港市場の方も不安定な相場が続きそうです。はい、わかりました。ありがとうございます。以上、中国株式市場の動きについて解説いただきました。この後は知って得する情報コーナーです。知って得する情報コーナー。このコーナーでは中国にまつわるさまざまな話題を取り上げてまいります。今回はどんなお話になりますか？はい、前回はですね、上海総合指数のルーツについて話をしました。今回はですね、上海総合指数の、記録とですね、現状を解説していきたいと思います。はい。まずはですね、前回の内容を簡単に復習したいと思います。こちらをご覧ください。上海総合指数はですね、上海証券取引所の創設前から存在していた、西安指数という、指数をですね、元に作られたんですね。でこの西安指数なんですが、1986年9月26日に開業した西安証券営業部というところがですね、日本の東証株価指数トピックスをも参考にですね、作った株価指数なんですね。はい。で上海総合指数の公表が始まったのは1991年7月15日でして、まあ、それまでは、西安指数がですね、上海を代表する株価指数だったんですね。で上海総合指数なんですが、上海証券取引所が開業した1990年12月19日を100ポイントとして、その後の時価総額の変動タイプの株価指数ですね。構成銘柄の方は7月末時点で1997銘柄となってます。構成銘柄の数が多いっていうのが上海総合指数の特徴でして、7月末の構成銘柄はですね、6月末に比べて23銘柄増加しています。はい、前回の説明によりますと、上海総合指数の構成銘柄、最初は8銘柄しかなかったということですが、今では2000銘柄近くに増えているということなんですね。そうなんですね。先月15日ですね、上海総合指数は発表開始から30周年を迎えました。はい。8銘柄から始まったこの上海総合指数なんですが、この30年間にですね、いろいろな記録を残しています。続いてこちらをご覧ください。
まず上海証券取引所の開業日である1990年12月19日の終値なんですが、初日の終値ですね、 99.98 ポイントだったんですね、はい、これを見て上海証券取引所の関係者は大喜びだったんですね。なぜなら、まあ、その中国語で数字の9っていうのは永久ですね、あの永久不滅の永久の9の字と同じ発音でして、大変縁起がいいんですよね、永遠という意味ですね、数円長くっていう意味ですね、はい、日本だったら縁起悪いんですけどね。そうですね、はい、でまた8っていう数字は発音が発展するの初、の初の字に似ていまして、まあ、非常に縁起がいいとされてます。8が一番縁起がいいですね。でこの 99.98 ポイントっていうのは、まあ、言えばですね、末永く末永く末永く発展するっていう非常に縁起の良い数字でした。なるほど、はい、はい、実際その縁起の良さを示すかのように、上海市場はこの30年間で急速に発展し、まあ、世界屈指の株式市場となっているんですね。でその他の記録を見ますと、ザラバの最高値は2007年10月16日に記録した6124.044ポイントでした。一方ザラバの最安値は 95.79 ポイントですね、これは上海証券取引所の開業日に記録した最安値でして、まあ、言い換えればですね、開業初日以降はですね、この最安値を下回ったことがないんですね。まあ、これを見ますと、開業したばかりの上海証券取引所が追い風に乗っていたことをですね、物語っていますね。で上海総合指数の続伸記録は開業から8ヶ月ほどの1991年10月3日から1992年2月24日までの99日続伸でしたね。すごいですね。まあ99というのもまあ縁起がいいです ね、 ね、まあ、ただその翌日からはですね、あの続落記録を作ったんですが、まあ、25日続落で止まりました。で前日比での上昇率なんですが、1992年5月21日に記録した 105.27% 高が最高ですね。すごいですね、まあ、1日で2倍になったということですね。はい、でこれはですね、なんでそうなったかと言いますと、値幅制限の撤廃と日ばかり商いの解禁が原因だったんですね。要はデイトレードの解禁と制限値幅の撤廃ですね。で逆に前日比での下落率の記録は1995年5月23日の 16.394% 安です。これは中国の国際先物取引が全面禁止になるっていう、その金融不安が起こったことが影響しました。でこれらの記録なんですが、制限値幅がなかった時代のものですね。現在は通常の銘柄で前日比上下 10% の制限値幅がありますので、まあ、理論的にはですね、上海総合指数の前日比騰落率が 10% を超えることは今ではもうなくなってます。なるほど。今は、ね、制限値幅ありますが、昔はなかったので100% 上昇なんてこともあったんですね。そうですね、その上海総合指数はですね、このようにこの30年間で大きく変化したんですね。では続いて現状を見ていきたいと思います。はい、こちらのグラフをご覧ください。これは7月30日の上海総合指数のセクター別ウエイトですね。ウエイト最大なのは金融不動産の 24.4% で、これに工業の 18.1% が続きます。情報技術ですね、まあ、IT の割合っていうのは 8.8% だけでして、まあ、これを見ますと上海総合指数っていうのはオールドエコノミーはよく反映していますが、ニューエコノミーはあまり反映していないと言えるでしょうね。そこでですね、上海総合指数も昨年から改革が行われました。こちらにまとめましたのでご覧ください。まず上場廃止リスクが高い要注意銘柄は構成銘柄から除外されるようになりました。それまでこうした銘柄が足引っ張ってたんですよね。もう一つは上海市場の現状をできるだけ早く上海総合指数に反映できるように、新規の大型株は上場3ヶ月で構成銘柄となれます。さらにハイテク企業が上場する仮想版ですね、こちらの銘柄も構成銘柄に、加えることでですね、まあ、ニューエコノミーの現状も反映できるようにしました。で最後に、ね、こちらをご覧ください。これは7月30日の銘柄別ウエイト上位10銘柄なんですが、1位はですね、お酒の茅台酒でして、ウエイトは 4.9% です。
でその他は大多数がですね金融株ですね、銀行株とか保険株ですね、うん、でこの1位の上と1位の茅台酒は上海一の値傘株でして、昨日の終値は1799元でした、はい、20年前ですね、ちょうど20年前にこの銘柄、20年前の2001年8月27日に上場したんですが、その時の初値は 34.51 元、まあ、これに比べますと昨日の終値はあの直接比較で52倍、うん、その間にあった株式分割を考慮するとなんと262倍となったんですね、はあ、すごいですね、はい、20年間でこれだけ変わりましたね。はい、わかりました、ありがとうございます。今回は上海総合指数の記録と現状についてお話しいただきました。それでは本日はこのあたりで失礼します。千原さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。